はい、それではユニット11の2やっていきます。まずは単語からですね。最初がキャプテン。これはチームの、キャプテンって言うんですよね。はい、次がインジャー。これは、何々を痛めるって意味になります。はい、で次、レッグ。これは足ですね。足でも、こっちの方の足ね。はい。で、次が、say。これは、何々と言う。はい。7番目。噛むの過去形。今日これすごい重要なんですけども、不規則に変わるんですね。普通だったら E だったら D つけるだけなんですけれども、噛むの場合は、この O を A に変えて、came になります。これで、来たって意味になるんですね。はい。その前にこの5番ですね。これはトロフィー。これはわかると思います。トロフィーです。で、カムトゥー。カムの後にはこのトゥーが必要なんですね。どこどこにという意味になります。なので、これで、どこどこに来るになりますね。どこどこへ来るでしょ。いいんしょこうかな。はい。で、カムの過去形、ケイムということですね。音も覚えておいてくださいね。これで、ケイムと言います。はい。ゴーの過去形は、これも不規則に変わります。ウェント。はい。セイ、ユーですね。何々と言う。ユーの過去形は、セドとか、セットと言います。SAID ですね。はい。手に入れるの、ゲットの過去形は、ゴットになります。GOT ですね。はい。ということで今日勉強するのはこの不規則動詞の過去形ですね。来るは過去形になるとですね、ケイムになるわけですね。私は今朝早く学校に来ました。はい、過去のこと言ってますので、動詞を過去形にするんですけど、不規則に変わってケイムですね。I came to school early this morning。はい、今朝早く学校に来ましたってことになるわけですね。はい。ということで、いくつか覚えましょう。カムがケイム。ゴウがウェント。セイがセド。デットがゴット。で、イートがエイト。これでエイトと言います。音も覚えておいてくださいね。で、泳ぐスイムがスワム。はい、になります。はい、ではですね、一緒にやっていきましょう。はい。She says, don't worry. はい。彼女は言います。心配しないでと。はい。彼女は言いました。don't worry ですね。言いました。なんで、said ですよね。はい。we get a computer。私たちはコンピューターを手に入れます。私たちはコンピューターを手に入れました。はい。get の過去形、got ですね。I come home at 6. 私は6時に家に帰ります。私は6時に家に帰りました。はい。came home になりますね。came ですね。Ken goes to the restaurant。Ken はレストランに行きます。Ken はレストランに行った。はい。went になります。はい。こんな感じが今日のポイントですね。さあ、2番目行きましょう。さゆりはバスで学校に来ました。はい。で、このバスでとか言いたいとき、最後にバイバースってつけるだけでね、バスでって言えちゃいます。はい。行きましたなんで、go を went に変えてください。これでも過去が表現できますよね。さより went to school by bus。はい。私は8時に駅に着きました。はいはい。着きました。どこどこに着きましたっていう表現は、覚えてない子メモっといてね。get to ですね。うん。get to、ほにゃほにゃで、ほにゃほにゃにつくって意味になります。なので、つきましたなんでね。get を got に変えて、I got to the station at 8となります。何人かの友達が私の誕生日パーティーに来ました。はい。来るは come to ですけれども、来ましたなんで、came to ですよね。
Some friends came to my birthday party. はい、3番目いきます。私は昨日、よいしょ、昨日この本を手に入れました。はい、まず主語が I。で、手に入れましたなんで、got。で、this book ですよね。I got this book。はい、ミッキーは昨日パーティーに来ました。パーティーに行きました。うん。ミッキー、went to the party ですよね。はい、3番目。私の兄は今朝早く起きました。はい、私の兄なんで、my brother got up early ですよね。はい、彼らは今朝公園に来ました。They came to the park ですね。Came to the park。はい、いいですね。で、右上行きましょう。はい、これ結構大事です。命令文。これコンマです。命令文コンマ&点点点っていうやつなんですけども、こうすることでですね、もう覚えておきましょう。何々しなさい。そうすれば、点点点っていうね、そういう意味になってくるんですね。第1番見てみましょう。Practice tennis hard and you can play it well。はい。テニスを練習しなさい。テニスを一生懸命練習しなさい。そうすれば、あなたは上手にできるようになります。って感じになりますよね。ということで、書いていきましょう。テニスを、一生懸命しなさい。そうすれば、上手にできるようになるということですね。っていう感じになります。はい。Go down this street and you can get to the station. さあ、どうなるでしょう。はい。Go down は、何々を通って行ってくださいってことになるんで、この通りを通って行ってください。そうすれば、あなたは駅に、着きますって感じですね。うん。この通りを、まあ、この通りに沿ってって感じかな。うん、沿って行きなさいと。そうすれば、駅に着けますってことですね。はい、次が、Take this medicine and you can get well soon.はい、このテイクはね、薬を飲むときに使うテイクですね。この薬を飲みなさい。そうすれば、あなたはすぐにゲットウェル。ゲットウェル結構使います。元気になるっていう意味ですね。元気になるよ。なることができるよ。って言ってるわけですね。お薬を飲みなさい。そうすれば、すぐはすぐにですね。まあ、すぐに、元気になれますとですね。はい。では5問目いきます。私たちの学校にはたくさんの生徒がいます。はい。これね、主語がアワースクールになってますんで、これ、間違ってもイズにしないようにね。私たちの学校、イズにしちゃうと私たちの学校はたくさんの生徒ですになっちゃうんですよね。これはちょっと違いますからね。これは私たちの学校はたくさんの生徒、これ持ってるっていう表現になってくるわけです。持ってるってことは、まあ、いるよっていうことですよね。
はい。あと気をつけてほしいのが、この our school っていうのはですね、S いてませんから、これ単数形。三人称の単数形ですよね。なので、動詞 have は、これは has になりますよね。has ですね。まあ、have じゃないんでね。うん。あと、a lot of ね、これたくさんのっていう表現ですから、まあ、これもこれからどんどん出てくると思うんでね。覚えておきましょう。はい。私は誕生日にギターを手に入れました。はい。手に入れるは、さっき単語でありました、get でしたね。手に入れましたと過去になってますので、got になります。I got a guitar on my birthday。はい。さゆりはよくゆきと話します。はい。この、誰々と話すっていうのはですね、まあ、これめっちゃんこ使うんですよね。さゆり、オープン。オープンはこのよくっていう意味ですね。うん。で、本題の何々と話しますなんですけれども、トークウィズ、人ってなります。トークウィズユキでユキと話すというふうにできます。もう誰々と話すって言いたいときは、もう迷わずトークウィズね。トークウィズ誰々になります。はい。ケンは毎日私の家に来ます。はい。何々に来るは、come to でしたよね。うん。で、今過去形やってるから、なんか流れで came to にしないようにね。これ全然過去じゃないんでね。うん。まあ、everyday 毎日って言ってますから、もう全然過去じゃないですね。毎日私の家に来ると。come to ですね。ただし、お分かりでしょうか。ken が三人称単数ですね。これね。he ですからね。これ代名詞に変えたらね。なので、カムズになりますよね。カムズトゥですよね。うん。はい。では、早く寝なさい。そうすればあなたは朝早く起きることができます。はい。何々しなさい。そうすれば、点点点は命令文コンバンドでしたよね。Go to bed early。早く寝なさい。そうすれば、コンバンドでしたね。そうすれば、you can get up early in the morning. あなたは朝早く起きることができるですね。はい。内容、理解の方、ちょっとやっていきましょう。まず、下線部1音の英文を日本語にしなさい。はい。He came to school early and practiced very hard. うん。彼は、早くに学校に来ました。そして、とても一生懸命練習しました。って感じですね。はい。ということで、まあ、もうちょっと日本語らしくしようかな。彼は早く学校に来てって感じね。うん。早く、まあ、学校に来て、点、まあ、一生懸命でいいんじゃないですかね。とても言えるかな。とても、まあ、ハードね、一生懸命でもいいんですけど、熱心でもいいですね。短くした方は熱心やね。熱心に練習しましたですね。はい。で、4番目が横でそうですね。Practice hard and we can get the trophy. はい。一生懸命練習しなさい。そうすれば、私たちはトロフィーを手に入れることができるですよね。まあ、熱心にそこかな、もう。うん、短い方が楽なんでね。まあ、熱心に練習しなさいと。そうすれば、トロフィーを手に入れることができると。はい。2、3を過去形にしなさい。はい。2番目は、もう5の過去形は、went でしたよね。はい。で、stay の過去形は、何ですか？はい。said ですよね。はい。次の文が、下線部語とほぼ馴染みになるように入れなさいというやつですね。はいはい。下線部語を見ましょう。はい。we are a great team。おう、いうもんですね。私たちは、素晴らしいチームですって言ってます。ってことは、私たちのチームは素晴らしいにしたら一緒ですよね。ということで、私たちのは、
Our team。 さあ、ここなんでしょう。私たちのチームは、まあ、素晴らしいということでね。ここは、結論が言うと、is です。なぜかっていうと、まあ、team が三人称単数ですね。s いてないんで、単数形なんですね。三人称の。だから、まあ、チームは素晴らしいというふうにね、説明してるんで、is で、書いていきます。そういうことで私たちのチームは素晴らしい、素晴らしいですという意味でできますよね。はい。さあ、コープタはキャプテンとどこで話しましたかという問題なんですけれども、ちょっとこれ読まんとわかんないですね。キャプテンはなぜ位置の場所にいたのか、はい、読みましょう。はい。Our soccer team has a good captain。私たちのサッカーチームは良いキャプテンがいます。ですね。彼は早くに学校に来て、とても熱心に練習しました。しかし彼は、足を怪我しました。He injured his leg。彼は足を怪我したと。はい。We went to the hospital and talked with him。私たちは病院に行って彼と話をしました。He said、 彼は言いました。Practice hard, we can get the trophy。 熱心に練習しなさい。そうすれば私たちはトロフィーが手に入ります。We are a great team。 私たちは素晴らしいチームだと言ってましたね。ということで、コーターキャプテンどこで話したかって言ったら、まあ、病院ですよね。で、なんで病院に行ったかっていうと、その前にですね、ここで He injured his leg。 彼は足を怪我した、痛めたって言ってますよね。なので、まあ、足を痛めたからですね。はい。さあ、発音チェックいきましょう。これは came。 came、 これ A ですね。下が great、 これも A ですね。丸です。said、 said、 これ A ですね。で、say、 say、 これ A になってます。だからこれ×になります。はい、以上になります。